や耳が痛くて小倉さんなんかもう走りたくてうずうずしてる感じがしましたね。はい。いやでも今どうですか、小津さん、DFD のサウンドは。Well, it's amazing. I mean, he can still drive a car. いや、車も素晴らしいですけど、マルティニさんってまだあんなに運転できるんですね。The car is very spectacular, very spectacular. We have not seen this since many, many years. It's good for everybody here for sure. ちょっと今ブレーキングでね、小倉さんね、ちょっとロックなし、ちょっとね、ロックアップしましたよね。いやでも攻めてますね。はい。やっぱりでもタイヤがやっぱりすごく小さいので、コーナリングのその進入の部分っていうのは今見てもすごくクイックにこう入ってくるイメージがありますね。そうなんですよね。当時の通常のタイヤよりもタイヤ2輪よりも4輪で小さいタイヤの方が実はこれ接地面積多いんで、すごくクイックに曲がってくる。やっぱ荷重がそれだけ入るってことがない。なのでかなり正解いいところがあって曲がりづらいので全然勝っちゃう。エイボンの、スペシャルタイヤなんで、だから本来のスペインのタイヤのバランスになってるんですね。まあその当時もこれぐらいグリップするタイヤがあれば、もうこれがひょっとしたら独輪がトレンドになってたかもしれませんよね。そうなんですよ。なのでね、80年代初頭になって4輪を超えるタイヤは禁止っていうルールができたんです。ただ考えてみれば本当にフォーミュラー1は自由にいろいろデザイナーの皆さんが自分の持っている理想のものをどんどんと投入していって、それをこう具現化することができるいい時代ではありましたよね。そうですね。タイヤもエンジンもみんな一緒だったから、そうです。This was much more advanced than any other car in Formula One at that time. It was a big step forward. But the regulators saw that as something too complicated, too costly, so they stopped it. So the evolution could not continue. I think it's a shame. そうですね。本来であればね、本当にこちらの方が先進技術だというふうに思えたんですけども、やはりコストですとかいろんな問題でレギュレーションによって抑えられてしまったという、そういった経緯もありましたよね。まあね、本当にそれはちょっと残念だったけどねっていう話ですけどもね。でもね、フィジックの